テージを選んでくださいね。第5章、海底遺跡に眠る巨栄。ここはアトラン大地震でどの魚が重いかヒントでチェック。大きい魚影やゴールドの魚影が狙い目だよ。ヒット。決まった。ヒット決まった。ビビッとお魚さんゲット。すごいです。ウルトラパワー中ゲット。スーパークラスヒット。ウルトラパワー中ゲット。効いてるよ。お魚さんゲット。さすがですね。ビンビン来てるよ。お魚さんゲット。すごいです。いけますよ。ウルトラお魚さんゲットです。ヒット。魚ゲット。すごい。スーパークラスヒット。ウルトラパワー小ゲット。ウルトラパワー中ゲット。ウルトラパワー小ゲット。スーパークラスヒット。ウルトラパワーが効いてます。スーパークラスウルトラパワー大ゲット。やりましたね。魚ゲット。すごい。よか